今川動画制作所。今川組の若頭補佐牧村豊にはボディーガードが2人いる。1人の人間を守るのに2人は数が少ないようにも思えるが、果たしてその実情は。本日はボディーガードの存在意味を考える。というわけで、講師の黒瀬です。よろしくお願いします。ヒロじゃないんだ。なんで黒瀬若頭なんすか。いや、俺が講師やりたいわけじゃないですけど。いや、それがですね、今回ゲストがいるので私が解説の方がよかろうと。ゲスト？元半グレで回転組下っ端の A 君です。親と子編ちょっと前にそちらの部屋住みの方に病院送りにされ、現在は PTSD を乗り越えようと必死です。ぶっちょ、その説は申し訳ありませんでした。しっかり反省してますのでもう心配ないですよ。いや、それはちょっと待って、この空間きつい。加害者と被害者と超濃厚関係者の空間きつい。小塚、なんでこの動画撮ることにしたの。いや、それがこれ黒瀬若頭の持ち込み企画なんすよ。持ち込まれてた？何考えてんすか。何って、私も小塚さんのしのぎに貢献しようかと。黒瀬さんとの取引は悪魔のそれだから関わっちゃダメって言ってるでしょ。いや、でも今川動画制作所ですし。30分後。とにかく話がまとまんないんで撮影だけします。配信するかどうかは動画の出来次第ということで、双方よろしいですね。場の収集ありがとうございます。俺もともと場を荒らす側なのに最近困難ばっかりですよ。すまねえ。ごめん。では改めまして、ボディーガードの存在意義について襲撃者目線のお話を聞いてみましょう。嫌なインタビューだな。 A さんが最初に牧村補佐を狙おうと思い立ったのはいつのことですか。その某組長に牧村補佐の周囲を張るように言われて、マンションに出入りする人間をチェックして交友関係とか行動パターンなんかを調べろって言われたんですが、正直張るのもすげー大変だったんですよ。というのは、そもそもの話として、あそこ内外に監視カメラあるし、すぐ近くにでけえ警察署や病院があるじゃないすか。そうするとしょっちゅう殺や救急車が通るから、同じ場所で張ってらんねえし、だいたい俺らみたいな身なりだと目立つし、喫茶店とかホテルとかありゃまだ良かったんですが、周りは同じようなマンションか商業ビルばっかりで監視し続けるのも難しくて、だいたい車の出入りがすげえ分かりづらいんですよ。エントランスは駐車場とつながっててビルの中だから、誰が来て誰が帰ったとか全然分かんないんです。本当に俺のマンションセキュリティ面では優秀なんだな。そんで補佐は行動パターンが全然決まってないじゃないですか。まあその日その日でランダムだけど、行きつけの店もねえし、飲みにも出ないし、そうすると見張る側はめちゃくちゃ困るんです。襲撃者は相手のスケジュールを把握することが重要ですからね。何曜日何時に出社とか、月に1回はジムに行くとか。残念だったな、牧村さんは遊び歩いたりしねえんだよ。家でコンビニのホットスナック食いながらダラダラゲームやってる時が至福なんだからな。それ今言わなくていいよね。それに最近はゲームするのも面倒で、だらーっと YouTube 見てる時が一番多いよ。何にしても超インドアなんですね。そういう人は狙いづらいですよ。まあ私も YouTube はよく見てますが。黒瀬さんはどんな動画見てるんですか。角栓やヒゲを抜いたりする動画はたまに見ますよ。キモい。一番気持ち悪いのを新海組長に送りつけてます。それは動画を見るのが好きなんじゃなくて、新海組長に嫌がらせするのが好きなのでは。で、まあそんな感じで苦労して何日張っても全然補佐の情報がつかめなくてイライラしてきて、隙もねえし張ってても時間かかるだけだし、どうせ組長の敵なんだったら俺らで仕留めちまえばいいんじゃねえかって。なんでその発想になんの。でもできなかったんですよね。はい、
仲間内ではチャンスがあったらやろうぜくらいに言ってたんですけど、そもそもみんな捕まりたくないんで、逃げることができる状況じゃないとやりたくねえんすよ。それはその通りだと思います。現在は厳罰化が進んでますから、人を一人命を奪えば懲役20年や無期死刑もありえますし、加害者が組員ならより重罪になる、懲役30年もありえますよ。だから本気で狙うのであれば、外部のヒットマンを雇って完全に迷宮入りを目指すか、事故に見せかけるしかない。事故も狙おうかなって思ったんですけど、さっき言った理由で牧村補佐の出入りを把握すんのはすげえ難しいし、車を乗り降りする今川組事務所の前も警察が常駐してるんですぐ捕まるんですよ。本家や二次団体の本部はそうですね、普段から警察が立ってます。交通事故以外にも転落とか酔って溺死とかいろいろやりようあるんですが、そもそも近づけないんでそれは無理で、となると発覚前提で長期の懲役覚悟でやるしか手がないんですが、それにしたって隙がなくて、銃は通行人を巻き込むし、使えばより罪が重くなる可能性があるので使いません。となると刃物が基本になるんですが、よほど近寄らないといきなり刺すとかは無理だし、ボディーガードのお二人がいるんで違和感なく近づくのは難しいし、もちろん身構えてなくて素手のボディーガードより武装してる俺らの方が優位ですけど、ボディーガードを何とかしようとする間に補佐に逃げられる可能性は大な上に、もし勝ってしまってボディーガード2人と補佐を仕留めたら、余裕で極刑が視野に入ってきますね。そうなんです。あとは車で突っ込むとかそういう手もないわけじゃないんですが、そもそも補佐ってどの車に乗ってるかはっきりしてないんで、結構ガチで狙われてた。そんでこりゃ狙うの無理じゃねって話になってた時に、そちらの猟犬さんに先手を打たれたと。本当にすんませんでした。二度と今川組には近づきません。何もしません。どうか五将ですから許してください。ヒーロー、何したの？普通に仕留めただけですけど。普通に仕留めたと、まあそういうわけで、発覚させない、被害を大きくしすぎないという鉄則がある以上、たとえ一人でもボディーガードがついているというのは意味があるんですよ。でもそれ発覚前提だとまた変わってくるじゃないですか。そうですね、それはおっしゃる通りです。襲撃者側が発覚を恐れずに集団で襲いかかるとか、外国人に襲わせてヒット&アウェイで犯人を逃がすとか、そういう前提だと狙われた側が命を守ることは難しいです。でもそれはそもそも組員でなくても同じで、一人の人間が本気で司法を恐れず誰かを狙い続けたら、それを防ぐことは難しいんですよ。ただそれが暴力団の話になると、実行犯は手厚く遇しなければいけないし、下手をすれば上が使用者責任で逮捕される。なのでそういう狙い方はなかなかしないんですね。だいたい組員にやらせてもヒットマンにやらせても金がかかりすぎます。ちょっとやっとくかくらいでは襲撃させられません。金あったらやってたんですかね。ああ、気がめいるな。俺そんなに本気で狙われてたんだ。大丈夫っすよ、俺もヒロもいるんで。分かってるけど、俺を助けようとしたらカジもヒロも怪我すんじゃん。危ないじゃん。あなたは特にコメントしないんですね。今更何も言うことはないんで。もしうちの組が本気で補佐を狙うとき、一番厄介なのがあなたでしょうね。そうありたいと思ってます。目障りですか？いえ、あなたがいてくれた方がきっと面白い。ご視聴ありがとうございました。裏世界ラボ別館今川動画製作所のチャンネル登録と高評価もどうぞよろしくお願いします。